こんにちは、みゆです。本日は埼玉県にある秩父国際カントリークラブさんに私のお友達のマリカと一緒にやってまいりました。今回午前半63だったんで55にします。私は100は叩きたくないんで、44目標は頑張ってやっていきましょう。はい、はい、お願いします。はい、お願いします。ナイスショー、いいんじゃない。いい当たりします。めっちゃ綺麗。おー、ナイスです。ナイスオンです。虫も応援してくれて喜んでました。いい当たりしたな今。ねえ、めっちゃ良かったよ。いいじゃん。右ちょっと、うん、ちょっと右。いや、しょうがない。下り分結構流れちゃうのはしょうがないと思う。フラットだったらそんなに曲がってないと思う。やっぱ風とかあるんですね。あ、じゃあ下り分さ、ほらどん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 こう早く着地しないからどんどん曲がっていっちゃうじゃん。それでもすごい頑張った。でも、うん、早いな、ここ。早いですね、うん、あれでもここまで行っちゃうんだ。木登りだからね、はい、だからといってなんだかんださ登るじゃん、早いじゃん。普通に狙ったらいいんじゃないかな。まあ、あの分だね。すげえなんかブレーキかかったもん。いや、来た。うわ、来た。強い強い強い、パカパカパカ。ナイス。あ、よしよしよし。バカ。あー、出ちゃった。でも左広いからね。おー、蹴られた。戻ってきた。うん。大丈夫大丈夫。あのラフ。あのいい感じに巻く。疲れてるじゃん。やっぱ久々にスルーやると。そうよね。うわー、どっちなの。だな、南残ってそうじゃん。 ね、ありそうだよね。よし、音はよし。140ヤードあるので、ちょっと7番で、はい、ちょっとね、はい、刻むというか、はい、そうします。無難に、はい、7じゃなくてもう、うん、15ヤードなんで7番でやります。うわ、やっちゃった。3打目だよね。はい、はい、やった。うん、ナイスです。登れ登れ登れ、ってほしい。あー、まあでもナイスですよ。なかなか最後まで合わず、ピヨピヨですよね。うん、ナイスナイス、うん、ナイス。
うわー惜しかった。やばすぎくん。うわー危ない。結局ナイス。よし、じゃあ残りこれ ラストですよね。はい、ラストですね。はい、まあ、結果は終わってからにするとして、森ちゃんのラウンドレッスンの、まあ、コース編2回目のやつですねをまたちょっとまりかちゃんにコメント読んでもらって、はい、お願いします。お願いします。コメント OK に来てます。今さんから。今さん、初めて拝見しました。ゴルフ初心者にとって100ギリって大きな目標ですね。真剣にやれば1年かからないですよ。頑張って、そして何より楽しんでください。応援してます。ありがとうございます。楽しんではいるので、あとは実績がつくのみですね。はい、ありがとうございます。とけいこさんから。はい、けいこさん、ラウンドレッスン羨ましいです。私も100ギリできてなくて、応援してますので頑張ってください。優しい。なんかすごいあれですね、応援ね。嬉しい、嬉しいです。同じぐらいの方っていうのが一番なんか嬉しいです。なんか一緒に頑張ろうってなりますよね。、うん、確かにラウンドレッスンもあんまり みんながみんなできるもんじゃないので、ちょっとできればものにしたいんですけどね。頑張ります。はい、次いきます。ハムハムさんから。ハムハムさん、ありがとうございます。目指していたハーフ50は先日達成しました。今度は100ギリ目指して頑張りますね。とのことです。置いていかれてる。あれですよね、前回コメントいただいてハーフ50ギリ目指してますってご連絡くれた方だ。うーん、もう切っちゃったんですね。早い、何したんだろう。一緒に頑張りましょうって言ってもう先行かれてる。一緒に頑張りましょうとか言ってたのに。結構練習したのかな、教えてください。いきます。ナイチさんから。フェアウェイのドライバーか、どういう意味わら。あれか、はいはいはい。ゴルフはイメージしたように体を動かせないのが面白いですよね。練習あるのみ。うんうん、そう、フェアウェイのドライバーっていうのは、まあ、私の番手がそのドライバーの次にウッドなんですよ。でウッドがあのフェアウェイのに乗った時に一番飛ぶ番手なんで、そうフェアウェイ界のドライバーみたいな感じでこう言ったっていう。そういう話ですね。そうです。あの今聞いてもキョトンって。3番ウッドとかスプーンとか、はいはい、5番ウッドクリックとかって言いますよね。そうそうそう、それをあの何番ウッドは何っていうのをそういうふうに答えたってこと。で5番ウッドって何て言うと思うって言われて、フェアウェイ界のドライバー、ドライバー並みに飛ぶっていうのを答えたっていう。そうです。いける。ありがとう。はい、ラビットちゃんさんから。はい、ナイス、ありがとうございます。ショットなくなっちゃった。ショットなかったか、ショットなかった、ナイスでしたか。ショットなくなっちゃったか。ナイス、全体的にナイスだったってことで。ありがとうございます。次の動画のやつ、はい、ひろっち月島さんから。ひろっちさん、森ちゃんにどんどん惹かれるわ、笑顔最高、季節の変わり目体に気をつけてください。確かに。気をつけてください。気をつけてください。花粉から。本当にいいですよね、森ちゃんの笑顔は好きです、私も。いきます。俺の SS さんから。ありがとうございます。ファーウェイ。僕もこれから5番ウッド、そう呼びます。あ、改めてなんかなんて言うんでしたっけみたいな感じでこう。ああ、そうだったっけ。そうなんですよ。ファーウェイって。で、あの、そう、ま、そういえば5番ウッドってなんて言うんですかってまた言われたんですよ。確かあの時、いやらしく。で、そんななんかこっちは一生懸命なんで覚えてないじゃないですか。ピーって感じなんで。そしたら、そう、あれなんだっけな、ファーウェイって言っちゃったんですっていう。カタカナっていうのは覚えてたんですけどね。ごめんなさい。クリーク5番ウッドがね、はい、です、クリークです、覚えました。3番ウッドはスプーン。ありがとうございます。次の動画のやつです。はい、あ、ナビットちゃんさんから。はい、ちゃんちゃんさんから。ナイスショット、 ありがとうございます。ショット復活しました。ありがとうございます、嬉しいです。以上です。はい、皆さんコメントありがとうございます。またお待ちしてます。ありがとうございます、いつも。最後はパー4、212、うん、結構短い。そう、短いんで、あら、もうちょっとスコアが縮んでもいいなって思うんですけども、うん、
ない。うん。戻ってきてればいいよね。どう出てるか。うん、見えないね、こっからだとね、うん。ないことはないと思うんですけど。うん、ドライバーがどちらかって。アプローチもどちらかって。練習しよう。いいじゃない。うん、取れた。ナイスショよし。いい感じですね、音が。いきます。元気だな、元気だな。最後だから何せ最後だから、あり余った力を全部。最初の最後は笑顔でして。そうよ、中だるみするの人間ってそういうもの。残り70ヤードで、キッチングでいきます。ちょっとダフっちゃったから短い。方向は OK です。でかいな。とグリーン越えちゃった。バグってる。今日あんま寝てないからだよ。あんま寝てないんだ。寝不足だからだよ。行きます。ちょっと奥だからな。うん、極力稼ぎたいところではありますね。とか言って、うん、いいぞいいぞ。うわ、そこは速くないんかい。番手だよね多分ね。3度だったからか。うん、あ、そっかそっか、番手。そうですね、同じ振り幅で番手が。そうか、落ちてからすごい転がさなきゃいけないから 3度だとやっぱ止まっちゃう、うん、パパかーん。バグっちゃってますね。いやー、いつもこんなんじゃないから。18ホール目にして寝不足ってわかるっていう。疲れる。何時間しか寝てないんですか。昨日寝たのが5時半とかじゃ。最初に言わなかったのが偉いよね。なんか最初に言うとなんか言い訳っぽいじゃん、今日ダメっすみたいな。でも大体そうなんですよ。言い訳でもなんでもないのか。普段から結構そんな感じ。あ、よかったよかった。入れ入れ入れ。おお。よかった当たって。なんだ。当たらせるかな。入れようとしたんだもん。入れようとしたのか。かっこいい。ナイス失速。うまいんじゃない？ダメか。はい。最後の最後までパターンがわからない人。結局つかめず。つかめず。つかめたかも。つかめた。遅すぎる。遅い遅い。いいな、よかったね。いや、最後やっぱ決めるのがいいよね。最後気持ちだけ決まって。ナイス。やっと本調子に戻りました。遅終わりました今日。あ、どれがどれだ。全部マニカ。あ、え、そうだ。本当だよ。サンド2個あるよ。本当だ。じゃあこっち。違うよ。え、わかんないじゃん。違う、だってほら、色が違うもん。本当だ。L シャフト。あ、違う。合ってます。A シャフトなんで。じゃあ18ホールお疲れ様でした。お疲れ様でした。マリカちゃんも今日ありがとうございました。ありがとう。新しくゴルフできたんで普段と変わらない感じだと思った。スコアだけボロボロだったのは。そうですね、スコア最終的にはどんな感じでした。私が107です。107。私が124です。4。あー、なるほど。はい、じゃあちょっと感想を言ってもらって終わりたいと思うんで、はい、マリカちゃんから。じゃあ撮影とかって聞いててもっと硬いものかなと思ったんですけど、
まあその緊張のせいでスコアは崩れたっていうことにしときたいかなんで。そうですね、言い訳をさせてもらいます。そうね、あと寝不足初めてだしね。ではい、はい、私は前回と同じ120台をまたちょっと叩いてしまったので、ちょっと練習も頑張ってはいるんですけれどもって言った、ちょっと伸び悩みですかね。の伸びてもないですけれどもまだなんかちょっと厳しいですね。ちょっともう一回今までの動画を見返して初心に戻る練習をします。うん、まあもう右に行っちゃうのがちょっと変わってないなって感じだよね。もうシンプルに行っちゃうとね、多いですよ ね、うん、そこがまっすぐ行けばだいぶまた変わってくると思うから、うん、やっぱそこが最重要課題みたいな感じですね。後半のハーフ55も切れなかったので、まあそこさえクリアしたらズバンっていく可能性はあるんで、はい、はい、頑張ります。またちょっとラウンドしてって感じで、はい、はい、お願いします。お願いいたします。じゃあそんな感じで終わりたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。